高津ゆりです。どうもどうも。楽ちんって言った。いろいろ見て1時間半ぐらいで回れますよと、うん、で都内でみんないろんな、ね、住んでるところから来るから、うん、真ん中の辺だったらいいのかなと思って、うん、こっちは終わったよ。そっちだわ。ま、待って待って、おかしいって。そんなはずない。この状況であそこに人がいるはずないよ。ヴィンセント、なんかヤバそうだよ。戻ってきてよ。そうね、ここじゃ動物は悪者みたいだし。当たり前でしょ、お友達なんだから。だいたいあなた育児なしよ。先生に叱られたくらいで。のび太さんのバカ、バカ。けど私を助けてくれたあの人が遊戯だとしたら、危険に遭えばもう一人の遊戯が現れるの。遊戯、こいつエッチ、変なとこ触るの。遊戯、次は鬼ごっこ。あんた一人で私を捕まえること。出てくることなかったじゃない。そうでした。朝からテンション高いわ。やむわ。三風ねえ、あら、お客様、あなた昨日の。それでご用はそれだけかしら。ミントでよくてよ。わかんないよ私には。なんで走り屋やめちゃうのか。今だって楽しいよ。そうじゃないの。どうかな、いまいち私はすっきり。兄君様の前でなんてはしたないこと。私、はるかと申します。兄君様のおそばでお使いできる日が来るなんて夢のようですわ。お茶もお花も歌も踊りもしっかりとお稽古してきました。